少なくとも私は君たちを信頼している。その私がシロだとも証明しきれないわけだが、とりあえず学校として行わなければならないのは生徒の安全保障さ。内通者の件も踏まえ、かねてより考えていたことがあるんだ。それはすみません、電話が。はい、一応っすよ。電源切っときましょうよ。着信音ダッサ。